お久しぶりです。瀬戸です。いやね、漫画描いてまして、ちょっとご無沙汰してしまいました。すいません。謝ることじゃねえんだよ。別にね、動画撮って別に給料もらってるわけじゃないんだから、別に動画撮らなくたっていいんじゃねえかよ。100円ローソンで買ってきたショコラケーキ。男は豪快じゃなきゃ。僕がなんでアップルジュースを飲んでるかわかりますか？僕がなんでこれを飲んでるか知ってますか？アップルが好きだからですよ。今日はこれです。ローソンで買ってきました。これ雑誌なんですけど、どこね、はい、例えばこういうアネキャンみたいなね、女性誌、ネットでもちょっとこう話題になったりしましたけども、女性誌の付録合戦がすごすぎると。確かに本屋に行くとこれにものすごいぶっとい、例えばもうこのお菓子ぐらいの、これをこうガーン乗せてこういう感じで、もうこんなんでこういっぱい並べてあるわけですよね。ゴムとかつけて付録が本体で、これ本がおまけじゃねえかみたいな、ちょっともうそれ雑誌の売り方じゃないんじゃないかみたいな、こう話題になったわけですね。ただね、それはでも男性にはね、ちょっとあんま馴染みない。男性雑誌にはあんまりそういう付録合戦みたいなのはね、なかったですよ今まで。ただその流れが男性誌にも、その付録付き雑誌の波がこれ来て来ようとしてるわけです。それが、今、解けない、今日は12月の20日、今11時48分ですけども、昨日12月19日発売の週刊アスキー、これみんな大好き週刊アスキーですよ。この週刊アスキーがついに付録をつけたわけですよ。これまだね、やっぱり女性誌のものすごい分厚い雑誌には勝てないですけど、やっぱ男性誌にもついにこういう風に付録がついくようになったんですよ。それが何かというと、こう見てください、スマホ手袋。はい、ね、ツイッターで僕読んだんですよ。このスマホ手袋っていうのが結構よくできてるというつぶやきを読んでですね、しかもこれ19日に昨日この雑誌が発売したんですけど、結構早めに売り切れちゃうんじゃないのみたいな噂があったので、早速今日ローソンで買ってきました。それね、2冊ありました。週刊アスキー、週刊アスキーで普通は輪ゴムとかかけられてなくて普通に立ち読みできるんですけど、今回の週刊スキーだけは頑丈にこうゴムで立ち読みできない状態になってたんですよ。はい、スマホ手袋してますね。この PS ビータですかね、これを持って手袋してますよ。とりあえず開けてみましょう。はい、では開けていきましょう。ザッ、こういう感じです。スマホ手袋。はい、意外とね軽い、もうこれ入ってんのみたいな。超ぬくぬく週末特製スマホ手袋、これ2012年1月24日増刊号付録、頑張りましたね。親指と人差し指がこうなって、そのここは先っぽがこう真っ黒になっていると。開けましょう。後ろはねこうテープで止まってますよ。テープっていうかこういうピリピリでね、さあこういう三角になってて、こうセロハンテープで3点で留めてます。いきます。てってれー、こういう感じです。ちょっと明かりがね、こんな感じです。週刊スキーと、スマホ手袋、こういう感じです。なんとなくこの生地の感じが分かっていただけるかな。あったかそうで、ここ結構ね頑丈、ここがねなんか二重みたいになってて、だってこれ雑誌あれですよ、いくらこれ490円ですよ。これで
手袋が、しかもスマホ触れる手袋が手に入っちゃうわけですよ。さあ早速はめてみましょう。よいしょ。あ、柔らかい。ツイッターで噂を聞いた通りね、あったかい。このスマホのこれをが抜きにしても普通にいい手袋です。もう一個してみましょうか。うん、いい、あったかい。とりあえずですね、じゃあこれでスマホ手袋ですから触ってみましょう。はい、まずこれ僕が持ってる